そうですね、めっちゃ楽しかったっていうのがすごい印象にありますけど、めちゃくちゃ疲れました。いや、もう本当素直に嬉しい気持ちと流行りに乗ってるなっていう感じです。そうですね、ここ3ヶ月怪我で苦しみましたけど、リハビリとか、長い期間こう復帰の目処があんま立たずにやっていく中で心が折れそうになった時もありますけど、やっぱりこうやってサッカーができる幸せっていうのを今日実感できたので、また新たな気持ちで、ナビスコカップの決勝トーナメントがありますし、 J リーグもしっかりチーム一丸となって戦っていきたいと思います。今日点は取れなかったんですけど、しっかりチームが勝ったので、また来週もリーグ戦がありますし、そこに向けてしっかり準備して、まずはメンバーに入れるように頑張っていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。